ンちゃん、後ろですよ、パンちゃん、頑張パンちゃん、後ろ、じゃパンチさんっていうのはさ、俺が新横浜の駅で救った気のいいおじさん、あ、パンちゃん、50人みたいの知らないですか。待って、あっちの知らないの。じゃあ、こっち移すよ。嵐、ちょっと行こうよ。嵐、知らないんですよ。待って、行きましょう。3人で行きましょうよ。行こう。乾杯して。嵐知らない。嵐なんだ、これ。嵐だろ。パンチさんちの俺とデングちゃんが助けた、道端で助けたおじさんだよ。ねえ、パンチさん。ああ、うんこは助けてくれた。そうなんだよ。あ、うんこは助けてくれた。いや、俺とデングちゃん助けたおじさんだよ。うんこに聞こえるからね。デミちゃん聞いて、俺絶対読みが当たるから、パンチこのまま逃げるから。金払わないで絶対逃げるから。最初に金払ってねえんだもん、1円も。なんかね、うん、なんかさっき言ってたよね、うんこさんがいないときに、割り込みしねえ。あいつふざけてるよな。マジで、いやいやいや、ちょっと勘弁してくださいよって。俺たち、俺が来たくなかったんで帰ろうとしてたじゃん。そうそう。パンチがどうしても行くから、カラオケ。絶対逃げるから、俺、絶対俺に払わせるから。じゃあピンクちゃんもね、財布パクられてさ、散々だったんだよ、警察に、ね、2時間もね、散々、ね、探し回って、ね、いやいや、でもお前に見つけてくれたけど、あのおっさん拾ってきたのがね、運をつけて、本当だよ、ワンだよ、パンチに出会って、あいつ怪しいよ、あいつ超怪しいよ、めちゃくちゃ怪しいよ、ね、確実に逃げるんだ、だからあれだよ、ジャケットをちゃんと見てた方がいいよ。絶対逃げるから、ああいうのさ、100逃げるから、なんじゃ。だからさ、あの、上乗せさ、上乗せのジャケット俺、ちょっと預かる。絶対逃げるから。あるの？ああ、あるわ。うん、そうそうそう。じゃあ、下手すりゃ、トカゲの尻尾切りでそれ捨てて逃げる。金持ってねえんだもん。カードの。パンさん、乗ってました。いや、パンさんの感じで、お願いしますよ。歌声がいい、いいっていう話でみんな盛り上がったんで、生放送でもみんな大人気ですよ、パンチさん。え、何生放送って。いやいや、パンチニコ生ですよ。え、ニコ生知ってます？ニコ生知らねえ。知らねえ、パンチさんやろうって言ったんじゃないですか。パンチいいわ、パンチめっちゃいいわ。あれですか、絶対逃げる。パンチさん逃げて逃げる。絶対逃げるから。でも絶対ジャケット見とけよ。パンチ絶対逃げるから。絶対俺しかもカメラで映してるから逃げたな。俺逃げた被害届けですから。この男に俺やられましたって。ジャケット絶対。ジャケット絶対食べとけよ。絶対逃げるからな、パンチ、マジで。これ俺映してるからな。俺マジ被害届けなんですよ。俺パンチが、ほんと終わって、俺帰ろうとしてるじゃん。そうだね、帰ろうじゃん、もうそうだよね、そうだよ、なのに帰ろう、どうしてもって言ってた感じでさ、あいつに間違えた、あいつに間違えた、あいつに間違えた、絶対に勝ったからな、あいつ、あいつだけじゃねえよ。でも、めっちゃ寒かったよね。いや、絶対に逃げる、パンチの踊りだからね。いや、だからもう、そういうもん、俺ちょっと酔っ払ってしまった、酔っ払ってしまった、酔っ払ってしまった、絶対逃げるからな。マジか、おい、来た、お前、あ、待ってました、いやー、天狗ちゃん、はい、お疲れ様です。本当お疲れ様です。さっき散々な目にあったね。あ、これあクソパンチでしょ。あいつふざけてるよ。なんなの。あれマジふざけてるよな。ほんと逃げようとしてたからね、あいつ。マジで吐血しちゃって、あれだってさ、お前らは5時まで絶対色みたいなこと言ってきてね。あ、絶対嘘でしょ。天狗ちゃん、お疲れ様。あ、おせ、とりあえず、もう今日の経過をちょっとみんな説明させてよ。いろいろあったもんね。本当だよな。いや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 、疲れたわ。疲れたよ。ほんと疲れた。今日みんなちなみにね、始発まで俺たち外の公園で過ごさなきゃいけなくてさ。
いじゃん。こうね、なんか原っぱみたいな。原っぱでさ。特設ステージがあったね。あいつマジやばかったよな。誰？じゃあ、だからパンチと俺たちの出会いをさ、説明しようよ。パンチお前のこと絶対嫌いだったよ。マジで？あいつむしろ俺が助けたんだよ。なんでふざけんだよ。言ったじゃん。俺じゃないんですよ、って。うん。俺にすり寄ってきたじゃん。お前にすり寄ってきてた。でしょ？うん、僕じゃないんです、って。違う。助けたのは、まずね、たんですよ、パンチが、俺たち、じゃ俺たち、俺と天狗ちゃんが、終電にね、そもそもね、そう終電に向けて歩いてたら、後ろでバターンみたいな音がして、いやーって声がしたんだよな。そんでさ、パッて見たらさ、親父がぶっ倒るっすね。で、俺とか絶対、逃げようと思って。お前逃げようとしたんだよな。で俺がさ、ちょっと、俺たちがなんか死にかけでいるから、もうめんどくせえなと思って、うん、ちょっと逃げようと思ったら、ね、うんことかジュンが、うん、なんか大丈夫ですかみたいなって。善意で助けたのにさ。めっちゃ善意だと。でも、しかもさ、あいつさ、うん、ちょっと、せめてものお礼しさせてくれって、110円俺たち渡すんだよね。お金いらないじゃん。あいつ嘘ついてたじゃん。なんか腰をやられたから。言ってた。あれやられてなかったよ、ね。やれてねえじゃん。ふざけんな、あいつマジで。やられてたじゃん、あれ。腰やられたとか言ってた。動けねえよとか言ってたからさ、俺と天狗ちゃんでこうやって肩貸してさ、うんね、タクシーに乗り込ませようとしたらさ、あ、お前ら、じゃあ、ここであったらもうなんかの縁だから、みたいなね。男がなんとかっすよね。男だったら払うみたいな。男だったらこう、で、助けられた恩を返さないと、みたいな感じ。ね、俺のあれが黙っちゃいねえとか、みたいな感じだったね。で、110円も。そう、だから、もう110円もらって、もうそれでじゃあ、もうこれで終わりにしましょうって言ったんだよ。あ、そうそう。もらわないとだってめんどくさいから、そしたらそのままカラオケ行くぞとか言って、財布の中見たら1000円しかやってないって。で、ペンギンちゃん今日財布落としちゃってさ、そう。それも捜索してたんだよね、今日ね、2時間ぐらい。そう、だからね、順にはすげえ。いや、それでさ、めっちゃありがとう。いや、それはさ、いいんだけどさ、そんでさ、ペンギンちゃん金持ってないっすよって言ったじゃん。で、パンチも金1000円しか入ってないとか言ってさ、で、俺はツケで飲めるから、みたいな。いや、あいつ飲めないっすか、みたいな。飲めるわけねえじゃん、ツケで。俺の店があるから、つって言ったらさ、口頭立ち入れに、そう。言ったじゃん。言ったらさ、いや、飲めませんって言ったら、やっぱかよ、ふざけんなって感じだよね、あいつね。いや、もうそんな飲めません、みたいな。カート誰ですかぐらいの感じ。じゃあまあ、まあ、カートでね。あいつ、だってさ、その土壇場でさ、みんなで割り勘しようとか言っちゃった。あいつ、ふざけんね。おめえとからかんが来たくねえって感じだ。言ってた。なんか、コロコロ変わるよね。コロコロ変わってたよ。で、まあまあまあね、確認してて、本当ですか？本当に、私たちは、ただで、ね、そう、もう一文持ってないっすよって言ったの。何でできんですかって、言ってからだよね、もう。もう帰れって言ってたんだよね、俺たちはね。もういいから帰んなさいよ、あんたって言ったのに。しかも敬語使ったら怒るし。あれなんだったの？パンチ55とかだぜ。敬語で言ったら、パンチさんって言ったら、お前てめえさん付けしてんじゃねえぶっ殺すぞみたいな言われて。言ったね。ため口使わなきゃお前やっちまうぞみたいな。結構気使ったよ。気使ったよ。なんであんなやつとカラオケ行かなきゃいけないんだ、カラオケ好きじゃねえのよ、俺。お前も一生懸命言ってたら、小袋だったらいいっすね。小袋しか歌えねえっす、みたいな感じで。ちょっといいか。自分からさ、俺ニコ生で全国放送してるから、自分で言ってたくせにさ、いざさ、お前つけますよ、俺知らないっすよってつけたじゃん。あいつ怒りやがって、それで。あいつ自分でやるって言ったんだよ。ふざけんなよって感じだよね。まあまあでも怒るから、相手の、正常な判断ではなかったからね。うん、そうだね。ね、実際は。俺にも娘がいるから。めいっ子だって。知らねえよ、ベアジア。だってお前言い換えるよ。あいつチャラいよ。チャラい。あいつチャラいんだよね。うん。ブーツカッパ入ってたからね。50超えて。ギャル王まで引きずってたからね。ギャルおっさんみたいな。ギャルおっさんみたいな。そう。一応よかったよね。今日ほんと面白かったね。てか、なんだろうな。じゃあ、パンチに合わなきゃ100点だったんだけど。いやー、でも、あれもあれまあ確かに、あれもあるんでね。あれは放送したんでしょ？あれはでもお前、2回目お前が放送したんだよ。ちょ、てか、パンチがしようぜって言ったの聞いてたでしょ？ああ、だから言った。知ってるし。言っていた。だから、パンチさんって。そう、パンチさん、この後放送あるんですよ。ね、生放送をしますけど、大丈夫ですかって。俺、この後放送あるから、パンチさん無理っすよって言ったら、一緒にやるべえよ、みたいな。いいよ、いいよ、みたいな言ってたよね。それは、確かに聞いてた。なんだよ。でもなんか手のひら返してね。あいつ助けねえで、そのままなんか階段にほっぽり投げたから。冷たくなってるでしょ。いや、あいつは腰も悪くねえから。ね、嘘だよね、絶対に。重要だよ。あいつ金ならいくらでもあるって財布の中みたいな1000円しかなかったから、ふざけんなよって感じで。
そうだね、うん。ゴミだよ、はっきり言って。なんでこんな新横浜のさ、このわけわかんない公園にさ、これガキみたいなこと。本当だよ、ありえねえから、もう30だってこんなんだけど。だって野宿だぞ、お前は。野宿してんだぞ。めっちゃ寒いけど、また。確かにもう、ニコタモを伝えて、あいつもう生きていけないからね。どういうこと、マジで。その人生さ。俺がなんではめなきゃいけない、なんだやつの。俺の裁きがなくてもあいつも出へんだよ、ずっと。浮上してねえよ、窓から。守るべきと、サイフ選手がやってねえんだぞ、50枚で。クソに決まってんだろ、そんなやつ。元から浮上してねえ。ああ、そっか。潰す価値もねえだろ、そんなやつ。まあ、パンじゃ、でも言ってたじゃん。んお前の、うん、お前がニコ生で、うん、取ったせいで、俺は会社にも行けなくなったみたいな。パンチが？うん。言ってねえだろ。言ってたじゃん。会社も言ってたじゃん。じゃ、会社っていうか、仕事から顔は出せねえんだよ。仕事してねえじゃん、明らかに、あいつ。いや、でも、そういうパンチを崩したじゃん、お前。崩した？仕事してる程度パンチ。ああ、なるほどね。確かに。そういう見え方としてね。ほんと仕事してるふりしてしなかったのに。そう、ほんとね。確かに、ね、しないけど。それは俺は謝んないけど。そういうところをお前崩したじゃん。うん。見え方としてな。見え方、うん。確かに。そうだね。それは俺が好感度守ってあげなきゃいけなかったけどさ。社会人のわけねえよ。間違いないね。お前パンチの人生崩したから。俺が崩しちゃったもん。二度と仕事できねえ。マジ？ああ。主人じゃあ俺たちが頑張って働いて生ポーで暮らしてもらおう。だって奥さんいるって言ってたけど絶対嘘だからね。嫁に電話するとか言ってさ、あいつ逃げる口実だから。電話してくださいよって言ったらさ、電話、いいよって言ったら、今寝てるわ。みたいな感じでさ。言ってたね。さ、俺言ったじゃん。しきりにさ、ぶっ倒れてる時に、ちょっと、あのおじさん、俺が電話してあげるから、携帯貸してんの。おいしそう。携帯だけは渡せない。あいつ怪しいじゃん。携帯、俺がね、警察呼ぶ？救急車呼ぶって聞いたら、警察もダメ。救急車もダメだって言ったら、わかった。じゃあ、なんか理由があるの分かったから、家族に電話してやるから、誰でもいい。家族とか友達とか、あんたの信用できる人の俺が電話してあげるから、携帯貸してたら、携帯だけは渡せないって言ってた。あれ？そうだな。おかしいんだよ。言われてみれば。感動したよね。最近の若者にこんな優しくされたことで。おー。でもお前だよね。じゃあだから俺もさ、見捨てりゃよかったんだよ。おめえはさ、おい、ジュン、こいつやべえぞ、みたいなさ、空気で行くか、みたいな感じで。ジュン、こいつもさ、もう大丈夫そうだからさ、って。でもさ、お前だし、あいつ嘘ついてんだよ。腰が折れたとか言ったじゃん。腰が折れて動けねえとか言ったらさ、そんな見捨てらんねえじゃん。お前珍しいなと思って。じゃあでも俺はやっぱ職業柄やっぱそういうの見捨てらんねえんだ。まあまあね、お前。変な優しさ見せなきゃよかった、あんなやつに。すごい顔合わせたもんな、お前も。うん、大丈夫ですかって。そういうとこあんだよ。ああ。いや、でも失敗じゃん。失敗だったね。人にやっぱ優しくしちゃダメだな。そういうわけわかんないやつに、うん。ちゃんと選ばなきゃいけねえよ。優しくするにしても。そうそう、パンチはダメだわ。あ、ダメでしょ。うん。あいつ絶対あれだよ。あの、パンチって名前も、あだ名じゃねえよ。あいつらパンチパーマみたいなさ、自分をちょっとよく見せる、悪い大人に見せるためにあいつパンチ、俺のことパンチして、だってあいつさ、自分でさ、俺のことパンチって呼べよ。じゃあ俺のことうんこって呼んでくださいって。俺は天狗です。俺は天狗ですよね。本名知らねえじゃん。細川があだごうだって言ったらさ、そんなやついねえから絶対。細川なんて、うちのね、部下、俺の社員の細川がいるからよ。おめえらにキープ戻せるからって。そんなやつ絶対いねえから。俺よく覚えてる。覚えてるよ。俺だってあいつ逃げると思ったら顔も本当にしっかり覚えてたもん。言ってた、うん。なんかね、社員の名前、確かね。そう。俺の、うちの会社の社員の細川によ、今からよ、つって。だって最初からその細川に電話して、てめえ迎えに来させるって感じじゃん。でも実際あいつニコ生でも出てるでしょ。出てる。だってあいつがやろうって言ったの。おい、全世界に放映しろって言ってたじゃん、あいつ。まさか顔出しするとは思わなかったよ、あいつ。死なで怒ってた。怒ってなかった、別に。一番怒ったのは、あいつはビビってた。おい、やめてくれ。やめてくれ、まさかこんなことになるとは、みたいなさ。そう、え、怒ってたのあれか。そう、俺たちがさん付けしたのが怒ってた。なんでおめえら俺のことパンチって呼ばねえんだよみたいなことを怒ってたけど、ニコラマに関してはビビってた。パンチさんがやろうって言ったじゃないですかって俺言ってたじゃん。タイムシフト一応消してあげたけど。うん、まあまあね。うん。言ってたんだよ。そうやって。そういう経緯があったんだよ。今日の俺たちには。